話していた。65歳の女性は無事発見されました。ご協力ありがとうございました。国警察署からお知らせします。先ほど放送した大谷街において行方不明となっていた65歳の女性は無事発見されました。ご協力ありがとうございました。